113回竹井てる子チャンネルテレラジオ青春野菜、見ていただいてる方どうもありがとうございます。さあ今日はですね、そうです、介護福祉資格取得授業、受けまして、16回授業を受けて、まあ、試験に受かれば、合格ということで介護士資格がいただけるということで、今日がなんと最後16回目の授業で、今日は筆記テストでございます。これに受かれば、資格がいただけるということで、まあ言うたら試験ですよ。なんかね、高校受験思い出しますよ。まあ先週ね、実技の方はスムーズに合格したんですけど、ただこの筆記となると俺頭悪いから、もうこれね、坂道シューいうのがね、俺なんか一番なんか楽しい時ふーってなる。それがウォータースライダーで、滑ってる時なんか一番おもろいね、ふぅーふぅーってなるね。それが一番楽しい時やな。そやな、切なくなる時、サドルが思いっきり低い、ハンドルがちょっと高めの自転車に乗ってる OL 見た時な、ちょっと切なになるなあれ。いよいよでございます。どうなるでしょう。おはようございます。おはようございます。おはようございます。今昼ご飯なんですが、なんかね元気が出ないっていうのは何か言うたらね、午前中ね振り返りっていうのがあったんですよ。でまあ今まで習ったことをこう振り返っていって、で大体想像してたら、まあみんな他の生徒もそうなんですけど、ここ出ますよで、 P 何ページここ勉強しました、ここの分出ますよみたいな感じなんかなと思ってた。そしたら介護保険と社会保険の、違い皆さん勉強しましたね。それに対して、介護保険を、使える条件ってありましたよね。まあそういうところがあります。そんな詳しく自分で調べなあかんのっていうか、習ったか習ってへんかも覚えてんし、ポイントで介護保険と社会保険の違いのここを出ますよみたいなこと言うてくれるかなと思ったら、全部を理解しておいてくださいねみたいな、それが午前中びっしりテキスト1からテキスト5までだから、全部いろんなことだから全部で50個ぐらいあるわけで、その中でそういうなんか問題が出てくるんやろね。他の生徒もはみたいな、これやばいね。いやもうね、ご飯もほんま喉通らへんわ。見て、まあ全部食ったんやけど腹減っとったから。でもね、これどうなんやろ、落ちるんちゃうかな、マジで。ちょっと舐めてたわ。おかずはね、ちょっとほとんど喉通らへん。まあ全部食ったんやけどね。レタスだけ残ってないけど。まあこれも食うんやけどね。さあ、昼から、いよいよ、筆記。さあ。終わりました。疲れました。
まあ筆記テスト約30問近くありましてね、それぞれまあ終わって、振り返ってみて、あーそこ間違おうた、あーそここうやったいうのが一つもない。何が合うてるや何が間違おうてるや全く分かれへん。そうですよね、結果はどうやったんやという話ですよね。いや俺ね今日ね、合否が分かって、帰りそのね資格をもらった証書みたいなもらって帰るみたいな感じやったと思ってたんですが、実は後日これ郵送で、送られてくるみたい、まあ来週ぐらいに送られてきて、で合格やったら合格で、で合格した後に2週間ぐらいしてから終了書っていうのが送られてくるみたい。そんで来週合格してなかったら不合格の場合は再度講習を受ける、3000何ぼかな、それの振り込み用紙と送られてくる。それを送られて今後と願ってますが、どうなんやろね。はい、ということでまあ家に帰ってきたんですが、まあ結果はね合格とかで今日の、結果でこう喜びとかはなかった、ちょっと残念なんですが、まあそれと受かってるかどうかっていうね、が不安なんですが、でもね今日それより嬉しかったことがあったんですよ。実はこれね、同じ授業をしてるね、生徒さん、女性の方から、いただきまして、今日朝、おたら、竹井さん、これ、言うて、そうですか、そんなありがとうございます、っていう、これはなんでくれたかって言ったら、実は、先週、実技のテストがあって、そんで、まあ、その女性の方は、まあ、どっちかだ、ちょっと天然のところ、その方は、まあ、天然というか、それでちょっとどんくさいところが、どんくさいという言い方は失礼ないけど、こう、実技の時に、こう、最初挨拶して、あ、違うわ、これ、あ、そうや、あれ、とかって、もう全然できてないんですよ。でも、俺パッとノート見たら、もう順番とかもう細かく書いて、すごく一生懸命やってるんですよ。ほんで、その、利用者さんと介護士の間で、ベッドの、利用者さんが寝てて、それをこう、服を着替えさせたりする実技があるんですよ。で、俺が利用者さん側で、その女性が、まあ、介護士側で、まあ、テストを受ける、その前のこう、練習してる時に、何屋さん、落ち着いてって、これね、一個一個覚えようとせんと、流れだけ見たらええから、みたいな、もうリラックスしや、みたいな感じを言ってて、ほんでちょっと他の人がこうやってる間で、ちょっとおいで、言うて、ほんで俺が、点で覚えんと、一個一個これをしようとか思わんと、もう、普通に流れをイメージしていったらええから、じゃあ入ったら一番最初何するって言うたら、挨拶やろって、そうそうそう。で、挨拶して、利用者さんの体調とか聞くやろとか。で、そっからどうしていくって。だからそこの一枚一枚をこう写真撮っていく。俺も覚え悪いから、それでやったら、落ち着いてやったらできるから。つって、実際に実技に入った時に完璧にできて合格やったんですよ。俺も嬉しかったし、それで、まあ、彼女が、お礼よっていうことで、これをいただいたんですよ。その、まあ、この方はすごく素直な人で、すごい一生懸命自分はどんくさいやけどやろうとしてる気持ちと真面目さ。俺、こういう人が、俺は介護士になったらいいと思うの。心があるから、それをまあ指導していく先輩の、その、職員とかがうまいこと、そういうのにこう、詰め寄るような、ちょっと、やり方したら指導力よね。うん、こういう人伸ばしてあげれば、すごくいいなって思いますよ。これいただいて。これ、東京オリンピックなんで、何くれたんやろ、これ。ちょっと開けてみます。まあ、そういうことで、ニコルの鳴き声が聞こえてきましたが、まあ本当にね、みんな一緒に授業した仲間、すごく皆さん言い方ばかりでいい経験させていただきました。まあ、受かってるかどうかは、来週です。まあ、一応、16回授業を受けて、卒業しましたー！お疲れさん、お礼。チャンネル登録、高評価、いいねボタン、よろしく。